はいどうも、おもちゃんねるんです。今回はこちら。はい、これです。仮面ライダーエグゼイドのデラックスガシャットシリーズ、デラックス激突ロボッツガシャット。今回はこれで遊んでみたいと思います。はい、パッケージの形やデザインは今までの単品ガシャットシリーズと同じような感じで、正面には今回のガシャットと、でこれはおそらくこのガシャットを使ってレベル3になったエグゼイドの絵が描いてあります。これは次回かその次の回ぐらいに出てくるんですかね。で裏側はこんな感じ。まあいつもながらの簡単な説明が書いてますね。ガシャットシリーズも気づいたらもう今回で6個目。さあでは激突ロボットガシャットどんな音声でしょうか。ではチェックしていきましょう。まあおそらくなんですけども、ゲームクリア音やゲームオーバー音はこれまでのガシャットシリーズと同じだと思います。おお、今回は僕が好きな感じの色ですね。結構こう深みのある赤い色です。ゲームパッケージのデザインはこんな感じになってます。今回はロボットのアクションゲームですかね。どんなゲームになるかは放送を楽しみにしましょう。端子の表の部分のデザインは全部接触するようなデザインになっていて、これまでで言うとこれシャカリキスポーツガシャットと同じようなデザインですね。で裏面はこんな感じ。何かロボットのようなものが描かれているんですけども、後でゲーマードライバーで確認しましょう。では絶縁体を抜いて、まずは単体の音声を確認していきます。激突ロボッツ、なかなか楽しそうなゲームですね。そしてやっぱりゲームクリアとオーバーの音声はこれまでのガシャットと同じでした。続いてレベルアップ音声、変身。レベル2。おお、なんかロボットっぽい音声が出ました。そしてマイティアクション X をメインにレベル3。激突ロボ。おお、なかなかかっこいいですね。続いて決め技いってみましょう。ガシャコンブレイカー。一応ガシャコンソードもやっておきましょう。はい、ということで今回はデラックスライダーガシャットシリーズのデラックス激突ロボットガシャットを紹介しました。最初にも言ったんですが、ガシャットシリーズは今回で6個目。確か前回の放送だったと思うんですけども、まだガシャットを5つぐらい開発してるみたいな話をしてたので、おそらくまだあと4つは出てくると思います。その時はまたレベルアップや必殺技音声を楽しんでみたいと思います。では今回はこの辺りで、他にも仮面ライダー動画をアップしているので、よかったら合わせてご覧ください。ではまた、さよなら、バイバイ。